東京大学工学系研究科の染谷貴雄氏の研究グループは、高い電気伝導性を持ちながらゴムのように引き伸ばすことのできる材料を世界に先駆けて開発し、これを用いた有機トランジスタ集積回路を実現しました。近年、伸び縮みする導電材料の実現を目指して、カーボンナノチューブをポリマーに分散させる研究が行われてきました。しかし、ナノチューブが集まって凝集してしまうために、十分な特性を得ることができませんでした。染谷氏らは、ナノチューブをイオン液体に分散させた後に、ポリマーと混ぜるという新しいアイデアによって、凝集の問題を解決しました。こうして、ナノチューブを一様に分散させた材料は、最大 70% 引き伸ばしても、電気的特性にはほとんど変化が見られません。これは、その電気が通っているということも重要なんですけど、今引っ張っても明るさが変わっていないということに注目していただきたいんですが、これは普通の材料化学の常識では考えられないような非常に特徴的というか、非常に特別なことが起こっていると。染谷グループはこのような伸縮性の材料で大面積の集積回路を作り、そこに温度センサー、圧力センサー、超音波センサー、光センサーなどを組み込み研究を行っています。こうした大面積でフレキシブルなセンサーを、例えばロボットの表面に貼り付けると、人間に近い皮膚感覚を備えたロボットの実現が期待できます。またセンサーの代わりにアクチュエーターを集積することによって、フレキシブルな点字ディスプレイを作る研究も進められています。例えばこういう技術に自動車の業界の人たちはものすごく関心を持っていて、車のハンドルにこういう圧力センサーを貼り付けると、ドライバーの握力をモニターできるし、しかもこのシートに貼ったりシートベルトに貼って心拍数とか呼吸数とか、あるいはドライバーの動きをモニターしようと。でそういうものをモニターできると、心拍数とそれから握力が同時に下がってくると、これドライバーの集中力が下がってるから、なんかその自然な形でドライバーの集中力を高めてあげようとか、そういう使い方ができるのであって、今までないところにそういう今までないところにこういうシート型のデバイスをつけることによって、見えないところでエレクトロニクスは我々 その生活の安全性を高めたり、利便性を高めたり、時に楽しませてくれたりということが可能に なるというふうに期待しています、ね、フレキシブルなトランジスタの応用というとすぐにディスプレイが思い浮かびますが、ディスプレイとは全く違う応用の世界を開くものとして、この研究の行方が注目されます。 Dig Info News